なぜコンパクトなスイングが良いのですかというご質問が来ました。で、なぜコンパクトなスイングが良いかというと、このぐらいの垂直の位置に近いような状態であると、クラブが一番高いところにあるところからそのまま下に流れていくというか、クラブが重力がありますので、下に落ちていく力を利用しないまでも、無駄な力が入らずにそのままダウンスイングに入っていって、割合体に負荷のないままスイングができます。で、最初やはりボールを飛ばしたいので、どうしても後ろにこうねじっていくのですが、このように一回高いところからこう低いところに行くと、今度戻す時にその振り戻す感じを入れなくてはいけませんので、どうしても振り戻す時のスピードだったり遠心力が先に入ってしまいますので、それに伴ってクラブがこう寝てしまったり、まあ、あるいはスピード感が出すぎてこう手首が先に折れて逆にこう返ってきてしまったりっていうような動作につながってしまいますので、まずはあまりこう奥まで入れずに垂直ぐらいのようなところに上げたところからスイングをできるようにイメージして練習していただければ、楽に体にも負担がなくボールがスッと打てますので、そういう練習をしていただくということが大切です。無理やり入れて戻していると、こう切り返しもだんだん速くなって、その切り返しを追い求める形になって、スイングが常にこうトップを探ったりしなければいけませんので、まずはこう垂直のあたり、それで体はしっかりと後ろを向いて回しているような形にしていただいて、楽なところからクラブが入ってくるようなイメージを持って練習していただければ、スムーズにダウンスイングに入りやすくなれるのではないかなと思います。いつも動画見ていただきありがとうございます。チャンネル登録、評価お願いします。ゴルフでわからないことは下のコメント欄に書いていただけると、動画でアップしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。